ます。チキンを焼いていきます。美味しいですよ。昨日からスパイスに漬け込んだ鶏のもも肉、骨なしの皮を取っております。ですからカロリーを抑えてあります。これを炭で焼くことによって余分な油を落とします。ただこのスパイスのコーティングにより中はジューシーに仕上がります。間違いない。高タンパクの低カロリーの素晴らしいダイエット食です。ぜひとも注文ください。